はチェックメイトだ。魂を狙い撃つクルーン。姉さん人に何か用心に思ってあなたを守り導こう。この神業で万物を再構築しましょう。魂を狙い撃つ。黒と白だけでは退屈だ。さらクルーン。魂を狙い撃つクルーン。魂を狙い撃つ。